Hello everybody, welcome back to another episode of Legend of Heroes Trails in the Sky. In the last part, we headed off to Genos to the Royal Academy, helped out with their little school festival, and took part in a play that I didn't really expect to go the way it did. Now, we are just heading back to Ruhan to check in with our guild. It's about high time we do that. So, let's get right into it, shall we? I apologize if this is coming so late. It's been one hell of a week for me. Let me just say that right now. If it's not school, it's work. And if it's not work, it's visiting family. So yeah, that's why I haven't been doing much this week. So, yeah. I apologize for the long wait. It's gonna be like this for at least a couple more weeks. Two of my classes will be ending soon. Beginning of first week of March, so that should clear up my schedule quite a bit. So, I should be going back to a normal streaming routine soon. But, since it's getting so close to those classes ending, we're thrown right into midterms and then right into finals, so I'm still going to be a little jam-packed busy for a while. So, until things calm down, my schedule is still going to be erratic. But I'm not here to talk about school or family or work. We're here to play some games. So, let's change the subject, shall we? I also have some good news and some bit of bad news. If you remember, I was talking about a game that was coming out in March. Well, it's come to my unfortunate realization that that game has now been delayed till June 30th, which is a huge bummer, because I was super excited for that. But, you know, the good news is, because of that, I don't really have to rush with this game and whatever's coming next. Because the next game that would have been on my list to play was Final Fantasy VII, and that's not till April 10th. So I got 2 months before that. さてと、ここでお別れだね。はい、この数日間、本当にありがとうございました。いいって。あ、それじゃ、先生とあの子たちによろしくね。はい、必ず伝えます。おう、あんたたちは。あれ？あなたは、確か、マノリアに住んでいる。そういうあんたたちは、確か、遊撃士だったな。大変なことになったんだ。大変なこと？ちょっと待ってくれ。息が切れて。The music's gone. Something happened. What happened, dude? テレサ先生と子供たちがマノリアの近くで何者かに襲われた。アンデスって？しっかり倒れている場合じゃないよ。すみません、お願いします。詳しいことを教えてください。ああ、学園祭から帰ってくる途中で変な連中に襲われたみたいでな。子供たちに怪我はなかったが、テレサ先生と遊撃士の姉ちゃんが気絶させられたみたいで。え、カルナさんも？相当の手だれみたいだね。ギルドに連絡するはずが、宿の通信機が壊れたみたいでな。仕方なく俺が大急ぎで走ってきたんだ。そうですか。協力感謝します。ただできればこのままルーアンに行ってくれませんか。僕たちはマノリアに急ぎますから。ああ、わかった。さあ、僕たちも急ごう。はい。Oh, well. So much for that, guys. If you recall.What the hell is this? Oh, this was part of some of our side quests, maybe? No, we didn't pick up any side quests.
This must have been a side quest we haven't actually done yet. Oh god, some of those stupid things, huh? Do these self-destruct? Well, I'm not gonna deal with these stupid things, so let's get rid of these things right away. Oh, they suck HP away, huh? They hit hard! Oh, crap! Don't you have a... You do. What are you weak against? Cool, get all of you. Kinda, sort of. I can't manage it. Blue Impact. Let's check that out. You're gone. Yeah. Oh. Damn, they hit hard. Holy shit. Alright. It's still not dead. I wonder if these things self-destruct. Let's find out. Okay, they do not self-destruct. Okay, hold on. You're weak to fire. Do you have a fire spell? Do not! What about these things? Kinda, sort of. So I can get you. You have a fire spell. You do not. Well, what good are you? See? Get those things out of the picture. I know you have a fire. Napalm Breath. Flare Arrow. Let's use Napalm. A Fire Arrow. It's kind of overkill, probably, but. Boom. Melted. Ooh, Comet. Wait. Did she level up? No, she didn't level up. Where'd she learn that from? Okay, well, anyway, as I was saying, if you recall at the end of the last part, she was... Teresa was given a very good amount of money, which I was kind of skeptical of her carrying out on her own. I mean, she got like, what, a couple million in Mira? To rebuild the orphanage that got burnt down? So, I was kind of expecting something like this would happen. Not interested. Go away. Okay, what's going on here? Nope, oh, nope, that's not the end. Oh, お姉ちゃんたち、みんな。怖かったの。よかった。あんたたちは無事みたいね。すみません、先生たちの容体は。安心しなさい。二人とも大した怪我じゃないわ。ただ、目を覚まさないから、ちょっと心配なんだけど。ちょっと失礼します。間違いない。睡眠薬を嗅がされたみたいだ。睡眠薬？うん。かすかに刺激臭がする。副作用がないタイプだから安心してもいいと思うけど。ね、クラム、何があった？
ったのか教えてくれる？私が説明します。私たち遊撃士のお姉さんと一緒に街道を歩いてたんですけど、いきなり覆面をかぶった変な人たちが現れて、遊撃士のお姉さんが追い払おうとしたけど、覆面の人たちにすぐに囲まれちゃって、先生も私たちを守ってあいつらに向かって行って、それでよしよし、怖かったね。あいつら先生からあの封筒を奪ったんだ。おいら取り戻そうとしたんだけど、よしお兄ちゃん、おいら守れなかったよ。そんなことないさ、君たちが無事でいるだけで先生はきっと嬉しいはずだから。だから自分を責めちゃダメだ。でもおいら許せない。どこのドイツの仕業よ。はっきりしているのは、犯人たちは相当の手だれということです。遊撃士の方がなすすべもなく気絶させられたわけですから。クローゼン、そしてもう一つ、計画的な犯行だと思います。狙いはもちろん先生の持っていた寄付金、孤児院を放火したのもおそらくその人たちでしょう。うん、その可能性が高そうだ。クローゼ、やっと落ち着いたみたいね。はい、落ち込んでも仕方ありませんから。今はとにかく一刻も早く犯人の行方を突き止めないと。そいつは同感だな。おう、あアガットさん、話はギルドで聞いたぜ。随分と厄介なことになってるみてえじゃねえか。人事みたいに言わないでよ。カルナさんだってやられちゃったんだから。わかってる、キャンキャン騒ぐな。確かにカルナは一流だ。大雑把でいいから一通りの事情を話してもらおうか。はい。なるほどな、妙なことになってきやがったぜ。妙って何がよ。なあ、実はな、レイブンの連中が港の倉庫から行方をくらました。それってやっぱりあいつらが院長先生を襲ったんじゃ。いや、それはどうかな。彼ら程度にカルナさんが遅れを取るとも思えない。そっか、確かにあの連中口先だけでろくに鍛えてなかったもんね。しばらく睨みを聞かせておとなしくなったと思ったが、今日になっていきなり姿をくらましやがって、そこに今度の事件と来たもんだ。犯人かどうかはともかく、何か関係はありそうですね。ああ、だが今はそれを詮索してる場合じゃない。新米ども、とっとと行くぞ。何よいきなり、一体どこに行くの。わかんねえやつだな。犯行現場の街道に決まってるだろう。あのバカどもがやったかどうかはともかく、できるだけ手がかりをつかんで犯人どもの行方を突き止めるんだ。あ、なるほど。わかりました、お供します。あ、もうこんな時間？ち、まずいな、これだけ暗いとどこまで調べられるか。なんだ今の鳴き声は。ジーク、どこに行ってたの？なんだこいつは。クローゼのお友達で白ハヤブサのジークよ。はあ、お友達ね。そう、わかったわ。ありがとうね、ジーク。まったく、のんきなもんだぜ。で、お嬢ちゃん、そのお友達は何だって？先生たちを襲った犯人の行方を教えてくれるそうです。襲われた時にちょうど見ていたらしくて。面白いジョークだぜ。やった、さすがジーク。うん、お手柄だね。ちょっと待て、お前ら
そんなヨタ話を信じてるんじゃねえだろうな。僕たちは何度かこの目で確かめていますし。信じないんだったらついてこなけりゃいいのよ。クローゼ、ジーク。はい。これガキども。確かに誘導してるみたいだが。おい、ジョーちゃん。冗談だったら勘弁してくれよ。冗談なんて言いません。先生とあの子たちは、私の家族も同然ですから。ち、仕方ねえな。騙されたと思って、ここは乗せられてやるとするか。まったくもう、素直じゃないんだから。とにかく急いでジークの後を追いかけよう。Okay, let's do it.We've got Agate with us. Alright, where am I going? Shit. Huh. Is it going to the lighthouse? Yeah, that sure looks like it. あっちは確か。とにかく行ってみよう。Have they taken up residence in the lighthouse?Oh, music. Oh. Ominous music. あの建物って。バレンヌ灯台。ルーアン氏が管理する施設だな。確か、灯台森のおっさんが一人で暮らしていたはずだが。でも、間違いありません。先生たちを襲った人たちは、あの建物の中にいると思います。となると犯人に灯台内を占領されている可能性が高そうだね。見たところ入り口はあそこだけみたい。とにかく入ってみるしかないか。はい。ちょっと待ちな。この目で確かめたいんです。何？誰がどうして先生たちをあんなひどい目に遭わせたのか。だからどうかお願いします。そうは言ってもな。ああ、もう、ケチなこと言うんじゃないわよ。この場所が分かったのは、クローゼたちの手柄なんだから。彼女の腕は保証しますよ。少なくとも、足手まといになる心配はないと思います。エステルさん、ヨシアさん。ち、勝手にしろ。だがな、相手はカルナを戦闘不能に追いやった連中だ。くれぐれも注意しとけよ。はい、肝に銘じます。それじゃ、決まりね。うん。早速中に入ろう。Okay, let's do some investigation. What's going on in here? こいつら！あの時の人たち。まさかとは思ったが。おい、てめえら！こんなところで何やってやがる！ Uh-oh. おい。アガットさん、危ない！この力！てめえ！上等だ！何をラリってるのか知らねえが、きついのをくれて、目を覚まさせてやるぜ！おお。Let's do it! Ooh! Alright!They're not really cluttered up. It's pretty much runs the same as before. Rocco? Where's Rocco at? Oh, wait, no. You're Dean. You're not Rocco. what did Dean do again? I don't remember what he did.What did she got? You got nothing, so... Oh, wild rage, huh? It doesn't really boost buff him up, though. Okay,
Let's use... Ooh, comet. Penetrate, huh? Let's use morale. Let's get our strength up. Let me see. You're in a line. I'm in a line? I can get two of them. Cloak and dagger. No, that's not going to do us any good. Really? I can't. If I was in an angle, I could probably get him, but that's not going to do me any good. So, I'll just do this. Let's try this. Really? He's like... I can't zoom in, but it's like his foot is in there, but I can't get him. Are you kidding me? Stone impact. Oh, you prick. Just trying to get all you down, but so much for that. Alright. I'll just keep going after- I'll just go after you. Uh-oh. Oh, he's stunned! Oh, you prick! Oh, if I can't get a turn off, I'll just cure you. Ooh! Ooh! Fellas! Okay, so it's not 30% max health, your current HP. Alright, I get it. I done goofed. I thought it was 30% off the your remaining health. Bleh. で戦った時とは桁違いの強さじゃない。様子も変でしたし、どういうことなんでしょうか。どうやら何者かに操られていたみたいだな。あ、操られていたって。うん、間違いない。薬品と暗示を併用した特殊な催眠誘導みたいだ。肉体的なポテンシャルも限界まで引き出されている。そんなことできるの？もちろん、相当な技術が必要になるのは間違いねえ。こいつはひょっとしたら。心当たりが終わりなんですか？ああ。とにかく、上の階を目指そう。こいつらを操っている、真犯人どもがいるはずだ。うん、わかった。Okay. Let's get Gante healed up.Who's next? また出たわね。手加減している余裕はなさそうだね。Alright, we got Ryze. I don't remember what Ryze does, so we'll just keep using this. Let's use morale. I'll heal you up.You're not looking too good. Miss. Oh, he buffs him. That's right, he buffs. So long as we stay close together, I can get him all in a group. I don't want to waste my CP, as much CP as I can. I can't get an area? Really?I only get two?
Stone Impact. There we go. See? See ya! Oh no, I pushed him out. Crap. I missed! Bleh. Gone. Aw, what? 15 health. Who's next? Oh. Let's eat. Heals HP, cures KO. Oh wait, no, that's pretty pitiful. Got some of that. There we go. ごめんなさい。操られているだけの方々に剣を向けたくありませんが。なあ。遠慮することはね、死なない程度に蹴散らすぞ。 OK. Get in there. Craft, let's use this. Get your CP up.Morale. And let's throw another stone impact. Stay. Oh, come on. Heals, huh?Oh, come on, dude! Stop missing! Critical. Oh, come on. Look at the hiccups. Let's have another meal. Oh, wait, I didn't actually consume it? What the hell? What's the difference?My meals. Oh, really? Oh, fine. I'll do it the complicated way. Oh, no one else is here. あれ?この声? Oh. 君たち、What in the world? よくやってくれた。これで連中に罪をかぶせれば。すべては万事解決というわけだね。我らの仕事ぶり、満足していただけたかな?ああ、素晴らしい手際だ。念のため確認しておくが。ふふ、安心するがいい。たとえ正気を取り戻しても、我々のことは一切覚えていない。そこに寝ている東大森も、朝まで目を覚まさないはずだ。それを聞いて安心したよ。これであの院長も、孤児院再建を諦めるはず。放火を含めた一連の事件も、あのクズどもの仕業にできる。まさに一石二鳥というものさ。喜んでもらえて何よりだ。しかし、あんな孤児院を潰して何の得があるのやら、理解に苦しむところではあるな。ふふ、まあいい。君たちには特別に教えてやろう。市長は、あの土地一帯を高級別荘地にするつもりなのさ。ほう?風光明媚な街道沿いで、ルーアン市からも遠くない。別荘地としては、これ以上はない立地条件だ。そこに豪勢な屋敷を建てて、国内外の富豪に売りつける。それが市長の計画というわけさ。ほう?
なかなか豪勢な話だ。しかしどうして孤児院を潰す必要があるのだ。考えても見たまえ。豪華さが売りの別荘地の中にあんな薄汚れた建物があってみろ。おまけにガキどもの騒ぐ声が近くから聞こえてきた日には。なるほどな。別荘地としての価値半減か。しかし危ない橋を渡るくらいなら買い上げた方がいいのではないか。あの頑固な女が夫の残した土地を売るものか。だが連中が不在の隙に焼け落ちた建物を撤去して別荘を建ててしまえばこちらのものさ。再建費用もないとすれば泣き寝入りするしかないだろうよ。それが理由ですか。君たちは。そんなつまらないことのために先生たちを傷つけて、思い出の場所を灰にして、あの子たちの笑顔を奪って。どうしてここがわかった。それよりあのクズどもは何をしてたんだ。残念でした。みんなおねんねしてる最中よ。しかしまさか市長が一連の事件の黒幕だったとはね。しかもどこかで見たような連中も絡んでいるみたいだし。ほう、娘、我々を知っているのか。そこの赤毛の遊撃士とは少しばかり面識はあるが。はっ、ちょろちょろ逃げ回った挙句魔獣までけしかけてきやがって。だがこれでようやくてめえらの尻尾をつかめるぜ。君たち、そいつらは全員皆殺しにしろ。顔を見られたからには生かしておくわけにはいかない。先輩、本当に残念です。まあクライアントの要望とあらば仕方あるまい。相手をしてもらおうか。望むところだっての。たとえ雇われてやったのでもあなた方の罪は消えません。銃剣の威力たっぷりと味わいやがれ。 AllrightThey look like bracers. Or not bracers. Ooh, they hit hard. Shadow Weaver, huh? They definitely look like, definitely look like Jaegers. But Jaegers don't use those kinds of weapons. It's gonna morale up. I wasted a critical, but that's fine.I can't get everybody. That's unfortunate. Well, who are you? Alright. Fuck it. Let's use Cloak and Dagger. Oh! Was that a one-hit KO? And that was a 20% chance of that happening, too.Nice! Let's use Beatdown. Bam! And dead.Level up! そんなバカな。市長、市長ギルバート、およびそこの黒坊主ども、遊撃士協会規約に基づきてめえらを逮捕。諦めて投降しやがれ。なかなかやるな。真っ向からの勝負ではやはり遊撃士は手強い。ああ、隊長の忠告通り油断すべきではなかったか。隊長？ひょっとして空賊と交渉していた赤い仮面をかぶった人ですか。そのことも知っていると。さすがギルドの犬ども、なかなか鼻が利くようだな。負けたくせに何余裕かましてんのよ。いいから武器を置いてとっとと降伏しなさいよね。ふん、それはできんな。
何のつもりよ。動くな。それ以上近寄ればこいつの頭が吹き飛ぶぞ。君たち、や、雇い主に向かってどういうつもりだ。勘違いするな若造。我々の雇い主は市長であって貴様ではない。市長にしたところで同じこと。利害が一致していたから協力していたに過ぎん。お前がここで死のうが我々は痛くも痒く。撃つな、撃たないでくれ。ほら、いい加減にしろ。そんな下手な芝居打って逃げられると思って。あ、足が、僕の足が。先輩、どうやら本気みたいですね。これでも納得しないならこちらの東大森の頭を打ち抜いてもいいのだが。やめなさいよ。そのならばしばらくの間離れていてもらおうか。そうだな、階段の近くまで下がれ。仕方ねえな。いいだろう。それではさらばだ。待ちなさいっての。逃がすか、おら。Of course he's gonna get away. だ、必要のワイヤーロープ。なんて用意周到な奴らなの。秘書野郎とバカどもの面倒は任せたぞ。え、俺はこのまま連中を追う。お前らは今回の事件をジャンに報告して指示を。Does the choice matter? よし、あたしも。待った、エステル。アガットさんが言ってただろ。秘書やレイブンの人たちを放っておくわけにはいかないよ。そうですね。自業自得とはいえ、足に怪我をしていますし。そっか。悔しいけど、あの連中はアガットに任せるしかなさそうね。The plot thickens now. Oh, sweet, we got the money back. さてと、連中は私が見張っている。あんたたちはルーアンに行って、ジャンに報告してきておくれ。それは構わないけど、カルナさん、もう大丈夫なの？なーに、隙をつかれて眠り薬を嗅がされただけだからね。とっさのことだったから、どんな連中だか覚えてないんだが、まったく、面目ないったらないよ。無理もないですよ。僕たちも四人がかりで、なんとか撃退できた相手でしたし。あの子たちが無事だったのも、カルナさんのおかげです。本当にありがとうございました。ま、それだけが幸いだったね。しかし、アガトは一人で連中を追っていったのか。あいつの腕前は知っているけど、さすがにちょっと心配だね。うん。帰り討ちに会ったりしたら。今はアガトさんを信じよう。どうやらずっと、あの連中を追いかけていたみたいだからね。手口も知ってるみたいだから、そう簡単に遅れは取らないと思う。うん。そうだよね。私たちは、私たちのできることをするしかないか。そうだね。その通りだ。取り戻した寄付金は、事件のけりがつくまで私が預かっておく。今度こそ守り切ってみせるから、安心して出発しておくれ。はい。よろしくお願いします。それじゃ、Let's go! Okay. Back to Ruhan. Ruhan! I wish... しかし、ダルモア市長が事件の黒幕だったなんて。親切そうに振る舞っていたのも全部お芝居だったわけね。あの、少し気になったんですけど、今回の件で、ダルモア市長を逮捕することはできるんでしょうか。え？そうだね。難しいかもしれない。
遊撃士協会は国家の内政に不干渉という原則があるからね。ルーアン地方の責任者である現職市長を逮捕するのは難しい。ちょっと待ってよ、それっておかしくない？おかしいけど、それが決まりだからね。この決まりがあるからこそギルドはエレボニア帝国にすら支部を持つことができたんだ。そうは言っても、とにかくギルドに行ってジャンさんに相談してみよう。いい知恵を貸してくれると思う。うん、大丈夫、心配することないって。院長先生たちを苦しめたツケはきっちり払ってもらわないとね。はい。 OKHave I mentioned that I wish this game had a fast travel? I know I probably mentioned it like, oh, I don't know, a million times already. It's moments like these that makes me really think about it. You take fast travel stuff, if you get used to it, you take that all for granted, really, and once it's taken away, you're like, where's the fast travel? This is tedious, where is it? I want it. クローゼ、どうしたの？エステルさんたちはギルドに行かれるんですよね。私、やることを思い出したので、先に行っててもらえませんか？すぐに追いつきますから。構わないけど。一旦学園に戻るのかい？はい、一応学園長にも報告しておこうと思いまして。そっか、ギルドで待ってるからね。ごめんなさい、エステルさん、ヨシアさん。うん、これでいいわ。ジーク！ Oh boy.What's going on? What's she doing? 話は分かった。まさかダルモア市長が一連の事件の黒幕だったとは。こいつは大事件だぞ。それでジャンさん、市長を捕まえることはできるの？残念だが逮捕は難しそうだな。現行犯だったら市長といえど問答無用で逮捕できるんだけどね。やはりそうですか。そんな、だったらこのまま悪徳市長をのさばらせてもいいってわけ？まあそう慌てなさんな。遊撃士協会がダメでも王国軍なら市長を逮捕できる。あ、エッセル君、ヨシュア君、これから市長邸に向かって市長に事情聴取を行ってくれ。多少怒らせてもいいから、できるだけ時間を稼いでほしい。なるほど、その間に王国軍に連絡するんですね。その通りさ。動力通信でレイストン要塞の司令部に応援を要請してみるよ。軍に頼るのは尺だけど仕方ないか。よし、クローゼが追いついたら早速市長邸に向かって。お待たせしました。いいタイミングで来たわね。学園に寄った割には随分と早かったね。明日には自信がありますから。それでどういうことになりました？ちょうど市長のところに乗り込むって話をしてたのよ。王国軍の連中が来るまで事情聴取して時間稼ぎするの。そうですか、余計なことをしたかしら。クローゼも来るよね？はい、どうかご一緒させてください。ジャンさん、連絡の方はどうかよろしくお願いします。ああ、任せておいてくれ。 Okay, alright, I don't know what you did. Oh, that's it? Oh, damn. Alright, cool, let's report this. お疲れ様、何か言う。 Alright, we're done. That's the last quest for this place. I need to go to the mayor's place. Where was that again?South side. No, that's not the south side. South side's over here. I know my directions. Over here. Mr. Mayor, it's time to pay a debt to society.
かし、大きな屋敷よね。やっぱりあくどいことしてるからこんな屋敷に住めるのかしら。それは関係ないと思うけど。ダルモア市長は元は大貴族の家柄ですから、この屋敷も代々の当主に受け継がれたものだと思います。そっか、確かに屋敷に罪はないわよね。まあいいや、なんとかあの市長を問い詰めてやらなくちゃ。 OK、 Time to barge on in。ルーアン市長邸へようこそ。申し訳ありませんが、ただいま市長は接客中でして、また来ていただけますでしょうか。ちょっと待ってよ。その来客のことなら僕たちも承知しています。デュナン公爵閣下ですよね。まあその通りですわ。ひょっとして皆様も招待されていらっしゃるのですか。はい、市長から直々に。お邪魔しても構いませんか。よく見たら遊撃士の方ですわね。そういう事情でしたらどうぞお上がりになってください。市長と公爵閣下は2階の広間にいらっしゃいます。わかりました、親切にありがとうございます。そうだわ、お客様が増えるのだったらその分お茶を用意しないと。私これで失礼しますね。Smooth worker. あれ？別に。そうだ。よく公爵閣下が来ていると分かりましたね。ああ、鎌をかけただけだよ。別荘地を国内外の富豪に売りつける計画だっただろう。デュナン公爵なんか格好のお得意さんだと思ってね。まあ、もう悪知恵が働くんだから。市長に招待されてるなんて口から出任せ言っちゃってさ。出任せじゃないよ。初めてダルモア市長に会った時に言われたじゃないか。レイブンの連中が迷惑をかけたら遠慮なく市長邸に来てくれってさ。あ、そっか。確かに招待されていますね。そういうこと。それじゃあ遠慮なく大広間に向かうとしようか。 Smart. Smart personSirs? He's drunk! なかなかいい話だ。確かにこのルーアンは別荘を持つには絶好の場所だ。しばらく滞在してよくわかった。そうでしょう、とも。その高級別荘地の中でもとりわけ素晴らしい場所に閣下の別荘を用意いたします。必ずや気に入っていただけるかと。お主、なかなか話がわかるな。いいだろう。ミラに糸目はつけん。次期国王にふさわしい豪華絢爛な別荘を用意するがいい。そうだな、最低でもこの屋敷くらいは欲しいところだ。閣下、しばしお待ちを。女王陛下に相談もせずにそのような巨額の出費は。黙れフィリップ、私は次期国王だぞ。このくらいの買い物は当然だ。いやはや、公爵閣下ならば分かっていただけると思いました。後で契約書を持ってこさせます。その前にもう一本。うっとっとっと。こんにちは、遊撃士協会の者です。君たちは。なんだお前たちは。どこかで見たような顔だが。おお、いつぞやの。こんにちは執事さん。ちなみに今日はそこの市長さんにお話があって来ただけだから。困るな君たち。ギルドの遊撃士ならば礼儀くらいわきまえているだろう。大切な話をしているのだから出直してきてくれないかな。何分緊急の話なので失礼の段はご容赦ください。実は放火事件の犯人がようやく明らかになったので。その件か、仕方あるまい。公爵閣下、しばし席を外してもよろしいでしょうか。え、あ、
ここで話すといい。どんな話なのか興味がある。しかしいいじゃない、公爵さんもああ言ってるし、聞かれて困る話でもないでしょ。まあそれはそうだが、そういえば昨夜はまたもやテレサ院長が襲われたそうだな。放火事件と同じ犯人だったのかね。その可能性が高そうです。残念ながら実行犯の一部は逃亡している状況ですが。そうか。だが犯人が分かっただけでもよしとしなくてはならんな。ちなみに誰が犯人だったのかね。それなんだけど、市長さんが考えている通りの人たちだと思うわよ。そうか、残念だよ。いつか彼らを更生させることができると思っていたのだが、単なる思い上がりに過ぎなかったようだな。あれ、市長さん、誰のことを言ってるの？誰って、君、レイブンの連中に決まっているだろうが。昨夜から行方をくらませているとも聞いているしな。残念ですが彼らは犯人ではありません。むしろ今回に限っては被害者と言えるでしょうね。何？今回の事件の犯人、それは The Mayor ダルモア市長、あんたよ。秘書のギルバートさんはすでに現行犯で逮捕しました。あなたが実行犯を雇って孤児院放火と寄付金の強奪を指示したという証言も取れています。この証言に間違いはありませんか？でたらめだ。そんな黒装束の連中など知るものか。あれ、おかしいな。私たち黒装束だなんて一言も言ってないんだけど。知らん。私は知らんぞ。全ては秘書が勝手にやったことだ。往生際の悪いおじさんね。高級別荘地を作る計画のために孤児院が邪魔だったと聞いています。これでもまだ容疑を否認しますか？しつこいぞ君たち。確かに随分と前から別荘地の開発は計画されている。だがそれはルーアン地方の今後を考えた事業の一環に過ぎん。どうして犯罪に手を染めてまで請求に事を運ぶ必要があるのだ？それは莫大な借金を抱えてるからでしょ。おう、ナイル。ナイル、どうしてここに？やな、そこの市長さんを取材しようと屋敷まで来たらお前たちが入っていくじゃねえか。こりゃ何かあるなと思ってお邪魔してみたらこのありさまだ。いや、一部始終聞かせてもらったぜ。なんだね君は。あ、リベール通信の記者ナイアル・バーンズと言います。実はですね、最近のルーアン市の財政について調べさせてもらったんですが、ダルモア市長、あなた市の予算を使い込んでますな。それは別荘地造成の資金として。そいつは通りませんぜ。まだ工事は一切始まってない。ちょいっと妙だと思ったんで飛行船校舎まで足を伸ばしてあなたの動向を調べたんですよ。するとあら驚き、1年ほど前に共和国方面にたびたびいらっしゃってますね。ただの観光だというのは表向きの理由。本当の理由はあちらの相場に手を出して大やけどを負ったからでしょ。相場って何？市場の価格差を利用してミラを稼ぐ売買取引です。ある品が安い時に買い込んで高くなったら売るような。あ、なるほど。それでこの市長さんはどれだけ損しちゃったわけ？共和国にいる記者仲間に調べてもらった限りではおよそ1億ミラってとこらしい。Holy shit! 1億ミラ！寄付金の100倍ですか。確かに犯罪に手を染めても不思議ではない金額ですね。1億とはな、私もミラ使いは荒い方だが、さすがにお主には乾杯だぞ。なに競ってるんだか。まあそんなわけで、莫大な借金を返すために市の予算に手を出したはいいが、
問題を先送りにしただけだ。どうするものかと思っていたら、まさか放火や強盗までして別荘地を作ろうとするとはね。なんと言いますか、行き当たりばったりですな。そんな証拠がどこにある。憶測だけで記事にしてみろ。名誉毀損で訴えてやるからな。あらま、開き直った。貴様らもそうだ。市長の私を逮捕する権利は遊撃士協会にはないはずだ。今すぐここから出ていくがいい。もうやっぱりそうきたか。さすがに自分の権利はちゃんとわかってるみたいだね。市長、一つだけお伺いしてもよろしいですか。なんだ君は。王立学園の生徒のくせにこのようなやからと付き合って。とっとと学園に戻りたまえ。どうしてご自分の財産で借金を返さなかったんですか。確かに1億ミラは大金ですが、ダルモア家の資産があればなんとか返せる額だと思います。例えばこの屋敷などは1億ミラで売れそうですよね。バカなこと。この屋敷は先祖代々から受け継いだダルモア家の誇りだ。どうして売り払うことができよう。あの孤児院だって同じことです。多くの思いが育まれてきた思い出深く愛おしい場所、その思いを壊す権利なんて、どうしてあなたはあんなことができたんですか。あのみすぼらしい建物とこの屋敷を一緒にするな。あなたは結局自分自身が可愛いだけ。ルーアン市長としての自分とダルマオ家の当主としての自分を愛しているだけに過ぎません。かわいそうな人。よくぞ言った小娘が。こうなったら後のことなど知ったことか。ファンゴ、ブロンコ、餌の時間だ。出てこい。なんなの。獣の匂い。おう、なんだ。まずい。He's out of commission. 公爵閣下。信じられません。魔獣を飼ってるなんて。お前たちを皆殺しにすれば事実を知る者はいなくなる。こいつらが食い残した分は川に流してやるから安心。狂ってやがる。こんな屋敷の中で魔獣と戦うことになるなんて。でもこれで現行犯として市長を逮捕することができる。あなたたちに恨みはないけれど、人を傷つけるつもりならば容赦はしません。 All right, let's do it. Ooh, well, that was a critical, so that... Well, they both get critical. Oh, shit. All right. Let's be fair here. They're neutral to everything, but they have a lot of health.So let's start with this. Poison might kill him before I get the chance to get anything off. Shit. Let's just use a normal tear bomb. Okay. Let's do this! We're ready to go! Cloak and daggers!See if I get another insta kill. No. Damn. Alright, morale boost up. Let's morale boost us. Oh, don't be a dick. Come on, let's do it again. You can do it.Uh-oh. Oh no! Damn, like,
Oh shit, dude! Oh crap! Alright, we're not good. Oh shit, wrong person! It's all over. I already fucked it up. I'm just gonna kill myself and restart. I healed the wrong person. Let's try this again. Kill him! Get out of here, you stupid dog! That's Amira. Oh, come on! Missing all over. Oh, come on! Are you serious right now? Oh my god. That's like the third fucking time in a row. They're not blinded. Christ, dude. Bakana! Watashi no kawaii banken tachi ga... 貴様ら、よくもやってくれたな。それはこっちのセリフだっての。遊撃士協会規約に基づき、あなたを現行犯で逮捕します。投稿した方が身のためですよ。こうなっては仕方ない。奥の手を使わせてもらうぞ。え？杖。時よ、凍えよ。What？体が。The hell is this? これはオーバルアーツなのか？違います。これはおそらく。なんだそりゃ。おお、クローゼ君は博識だな。これぞ我がダルモア家に伝わる家宝、アーティファクト。一定範囲内にいる者の動きを完全に停止する力があるのだよ。なんてデタラメな力。こんな強力なアーティファクトが教会に回収されずに残っていたのか。さすがは古代文明の英知の結晶。戦術オーブメントごときとは比較にならぬ力を備えている。もっとも一つの機能しか持っていないのが難点だがね。仕方ないから君たちの始末は私自らの手で行ってあげよう。光栄に思うのだな。まずはそうだな、生意気な小娘から始めて。何が生意気よ。最後に逆しらな小娘の息の根を止めるとしようか。さっきの異性はどうした？命乞いでもすれば助けてやらんでもないぞ。誰があんたなんかに。汚い手で触るな。何？汚い手でエステルに触るな。もしも毛ほどでも傷つけてみろ。ありとあらゆる方法を使ってあんたを八つ先にしてやる。Oh, so violent. Yoshua san. Yubi ippon mo mokasenu kuse ni ikigari o te kara ni. Ii daro. Kisama no shimatsu o saki ni shite aru.
やめなさいよ。ヨシアを傷つけたら絶対に許さないんだからね。ヨシアさん、死ね。ダメです。この光は、くそ、この手が動けばカメラを。体の自由が戻った。エステル、今の黒い光は。うん、父さん宛てに届いたあの黒いオーブメント、これが光ったみたいだけど。そんなバカな。家宝のアーティファクトがこんなことで壊れるものか。どちらにせよ、あなたの切り札はもうない。現実を見た方がいいんじゃありませんか。そうよ。よくも悪趣味なやり方でいたぶってくれたわね。最低です。誰が捕まるものか。あ、追いかけるよ。はい。ああ、待ちやがれ。こんなスクープ逃してたまるかってんだ。メイヤ、スネルシスとエンド。やれやれ、寿命が縮みましたぞ。閣下、大丈夫ですか。閣下。あれはダルマ市長のヨットです。待ちなさいっての。このボートで追いかけよう。さあ、二人とも乗って。オッケー。 So the chase begin. Bye, Nile. こら、俺も乗せやがれってんだ。うわぁ。よし、近づいてきた。こちらの方が小型な分、船体は軽いみたいですね。He's got a gun too. しつこい奴らだ。これでも食らえ。どりゃ。何？遊撃士を舐めんじゃないわよ。よっしゃ、そのまま右側につけちゃって。了解。あれ、いきなり速くなった。これは沖合を流れる風です。まずいな、こうなったらヨットの方が断然有利だ。アンデスって。エイドスは私の方に微笑みかけてくれたようだな。それではさらばだ、小娘ども。冗談じゃないわよ。あと一歩のところで。このままだと高飛びされかねない。何か手段は。何？来た。Oh, all she sent was this. She sent a letter to who? 逃げたはいいが、これからどうしたものか。やはり軍の手が回る前に帝国に高飛びするしかないか。No, he won't. なに？しばらく。You can't outrun an airship, bitch. No! Collision! You can't outrun an airship.So who the heck did she send for? なんだこの飛行船は。王国軍の、いや、こ、王室親衛隊所属高速巡洋艦アルセイユ、それがこの艦の名前だ。
やれやれ、なんとか間に合ったみたいだな。青と白の軍服。その通り。自分は中隊長を務めるユリア・シュバルツという、ルーアン市長モーリス・ダルモア殿、放火、強盗、横領など諸々の容疑で貴殿を逮捕する。これは夢だ、夢に決まっている。ブラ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 。これってジャンさんが連絡してくれた王国軍の応援だと思うけど、それにしては来るのが早すぎるような。いや、遊撃士の諸君、諸君の協力を感謝する。 You can take the glory away from us again, huh? 先ほど目を覚ました市長を問い詰めたのだが、どうやら記憶が曖昧になっているようだな。放火や強盗の犯行についてもぼんやりとしか覚えてないらしい。 そうなんだ。なんか空賊の首領みたい。あの黒装束たちといい、何か関係があるかもしれないね。まあ記憶が曖昧と言っても、起こした罪は明白だからな。秘書ともども厳重な取り調べが待っているのは言うまでもない。何か判明したら遊撃士協会にもお知らせしよう。助かります。ところで注意さん、一つお願いがあるんですがね。何かな、記者殿。できれば俺もそちらの船に乗せてくれませんかね。なんといってもサイス中央工房が世に送り出す最新鋭の飛行船だ。ぜひとも取材させてほしいんですよ。申し訳ないが、このアルセイユは先日偽装が終わったばかりで、正式なお披露目が行われるまでどうか報道は控えていただきたい。そこをなんとか。逮捕された市長や秘書からもコメントをもらいたいところだし。心配せずとも、判明した事実は王都の通信社にもお伝えしよう。そのあたりで勘弁してほしい。はあ、仕方ないか。よし、こうしちゃいられん。記事を書いたら大急ぎで王都に戻るしか。そんじゃ失礼するぜ。相変わらずたくましいっていうか、めっでもナイアルさんらしいね。リベール通信の発行部数は最近うなぎ登りだと聞いている。彼にはプロパガンダにとらわれない記事を書いてほしいものだが。プロパガンダ？いや。お手柄だったようだね、シュバルツ中尉。これは大佐殿。あ、リシャール大佐。ほう、いつぞやの。なるほど、ギルドの連絡にあった新人遊撃士とは君たちのことだったか。 I just want to say this right now. Every time I see his portrait and his sprite, I always think of that one, that, what's his name? That, what's his name from Cold Steel? He looks exactly like him, almost. え、ジャンさんが連絡したのってリシャール大佐のことだったの？ Neatheart, that's his name. 王国軍の司令部があるレイストン要塞に連絡が入ったね。慌てて駆けつけてみれば、すでにことが終わっていたとはな。見事な手際だ、シュバルツ中尉。は、恐縮です。でも不思議ですこと、王都にいる親衛隊の方々がこんなところに来ているなんて。どうやら我々情報部も知らない独自のルートをお持ちのようね。あ、おたわむれを。カノーネ隊員、あまり絡むものではないな。Chloe has some secret. ただ陛下をお守りする親衛隊が他の仕事をするのも関心はしない。後の調査は我々が引き継ぐから、レイストン要塞に向かいたまえ。そこで市長たちの身柄を預からせてもらうとしよう。は、了解しました。我々はこれで失礼するよ。親衛隊と遊撃士の諸君、それから制服のお嬢さん、機会があったら
また会うこともあるだろう。それではさらばだ。 I have a feeling y'all ごきげんよう。 I have a feeling they all know Chloe. Chloe has some secret and I want to know. 気のせいかもしれないけど、今リシャール大佐クローゼの方を見てなかった？そうでしょうか。確かにこういう場所に君みたいな学生がいるのはあまりないことだろうからね。不思議に思われたのも無理ないよ。本当にそうですよね。ちょっと反省です。そんな雰囲気じゃなかったような。自分に言わせれば君たちだって十分驚きの対象だ。いくら遊撃士とはいえその若さでここまで活躍するとは。できれば親衛隊にスカウトしたいくらいさ。やだな、そんなおだてないでくださいよ。今度の事件だっていろんな人に助けてもらったし。そう謙遜するものではない。まだ準遊撃士のようだが、正遊撃士は目指さないのかな？あ、今ちょうどそれを目指して修行中なんです。女王生誕祭が始まるまで一通り国内を回ってみるつもりです。そうか、自分も応援しているよ。ユリア隊長、出航の準備が整いました。あ、わかった。エステル君、ヨシュア君、それとクローゼ君も。そろそろ我々は失礼する。機会があったらまた会おう。あ、はい。その時はよろしくお願いします。ありがとうございました。大衆一同、敬礼。うわ。王室親衛隊所属艦アルセイユ、テイクオフ。 Was the trumpeteers really necessary? はあ、敬礼しながらファンファーレを鳴らすなんて、なんか圧倒されっぱなしだわ。そうだね。船も最新式のものみたいだし、さすが女王陛下の安全を守るエリート部隊だね。そうですね。しかしユリア中尉ってかっこいい女の人だったよね。なんだかクローゼが演じた青騎士オスカーみたいな感じ。私もそう思いました。面白い偶然ですよね。はあ、まさか王都の親衛隊がやってくるとはね。しかも噂の最新鋭艦アルセイユのお出ましとは。僕も受付の仕事がなかったら見に行きたかったんだけどな。ジャンさんって意外にミーハーだったのね。でもジャンさんが連絡したのはリシャール大佐だったんでしょ？ああ、レイストン要塞の司令部に彼がいたもんだからね。どうして親衛隊が駆けつけたのかはわからないが、まあ軍の連絡系統にもいろいろあるってことなんだろうね。通常の正規軍に加えて国境師団、情報部、王室親衛隊、確かに複雑そうですよね。でも今回の事件は事後処理が大変そうですね。今後ルーアン地方の行政はどうなってしまうんでしょうか。あ、そうか、市長が逮捕されちゃったし。とりあえずは王都から市長代理が派遣されると思う。市長の有罪が確定すればいずれ選挙が行われるだろうね。そうそう、孤児院については正式な保証が行われると思うよ。そうですか、よかった。これもみんなエステルさんたちのおかげです。本当にありがとうございます。やだな、水臭いこと言わないでよ。そうだね、当然のことをしただけさ。それに僕たちだけじゃなくてアガットさんの協力も大きかったしね。そういえばねえジャンさん、アガットから何か連絡はあった？ああ、それなんだが残念ながら黒装束の連中は取り逃がしてしまったらしい。他にも仲間がいたみたいでね。待ち伏せの襲撃にあったそうだよ。え？大丈夫だったんですか？ああ、なんとか切り抜けたらしい。そのまま連中を追ってツァイス方面に向かうそうだ。今頃は
ルーアン地方から離れている頃じゃないかな。なんかハードなことやってるわね。まあ慣れっこだろうよ。しばらく前からアガットはあの連中を追いかけているんだ。どうやら君たちのお父さんに頼まれた仕事らしいけどね。父さんが？どうしてそういうことに？レイヴンにいたアガットを更生させたのは他ならぬカシウスさんだからね。なんだかんだ言ってあの人には頭が上がらないのさ。そうだったの？アガットはああいう性格だから感謝しないで突っ張っているけどね。なるほど。僕たちに対する厳しい態度もそれが原因かもしれないですね。すごくそれっぽいわね。ってやっぱり父さんのとばっちりじゃないのよ。あ、エステルさんたちのお父様といえば確か。どうしたの？あの視聴邸で黒い光が溢れた時に。あ、それがあったか。いろいろありすぎてつい忘れちゃってたけど、これ一体何なのかしら。それのおかげで助かったけど、少し不気味な感じはするね。珍しい色のオーブメントだね。どういった由来のものなんだい？それが、R 博士に K か。ひょっとしたら。知ってるの？いや、心当たりというほどじゃないんだが、それの由来を調べたければツァイス地方に向かった方がいいかもしれない。ツァイス地方？知っての通り、ツァイス市はオーブメント生産で有名な場所だ。工房都市とも言われており、博士の肩書きを持っている人も多い。なるほど。たとえ博士が見つからなくても、その黒いオーブメントの正体がわかるかもしれませんね。でも私たちここで修行する必要もあるし。こんなこともあろうかとちゃんと用意しておいたのさ。いいんですか？空賊事件の時と同じさ。これだけの大事件を解決されちゃ渡さないわけにはいかないからね。査定と報酬も用意してあるよ。 Cool. It's in my mirror. Ooh, lots of money. Alright, we're third class. Now, if you had done everything right, gone on all of the BP, you should have a total of 198. And, like I've mentioned before, I've messed up a couple things already, so yeah. Unfortunate for me. And I got another worthless ass death blow. うわ、学園祭の出演料まである。何から何まですみません。なに、正当な報酬さ。僕も君たちには一刻も早く声優劇師になってもらいたい。その方が君たちの力をもっと活かせると思うからね。期待に応えられるよう頑張ります。よかったですね、エステルさん、ヨシアさん。ちょっと寂しくなってしまいますけど、クローゼ。そうだね、僕たちも名残惜しいよ。わがまま言ってごめんなさい。出発の日が決まったら私にも教えていただけませんか？エアレッテンの関所まで見送らせていただきますから。And that is the end of chapter 2. We've got, I believe, 2 more chapters left. Let's save. And I am going to end the part here, because if I back up right now, it'll automatically throw us into the third chapter. Well, the prelude to the third chapter, I should say. So when we come back, we will dive into the third chapter and see where our travels take us to. We gotta go to Zeiss next. Sounds exciting. So, till then, I'll see you by the next part. Later.